はい、修理から戻ってきた、ストップトゥーゴーです。おかげさまで、分身の剣ずれはですね、許容できる範囲まで、きちっと、ずれないようになったんですが、秒針がですね、相変わらず動きが、安定しません。特にですね、わかりますかね。こういう形で、重力に逆らって、秒針が動こうとするときに、痙攣します。以前もこれで、かなりおかしくなってたと思うんですが、この辺は全然治ってません。で、こう横から見るとですね、こう手前に振ると秒針が前後にというか手前に行ったり奥に動いたり、もうガクガクになってるんですよね。これは多分クリアランスの問題だと思うんですけど、ですね、秒針がちゃんと固定されてないので、秒の刻みがおかしくなってるっていう感じにはなってます。で特にこういう感じで横に向けてるとですね、こういう感じで分かりますかね。まともに秒刻みません。全体的にカッターが来ているので、どの位置でもこう下から上に秒針が上がっていこうとするときに必ず針が痙攣します。確か一番最初にクレームで交換していただいたときはこれで秒針が逆に左回りに回転し始める症状まで出る始末だったんですよね、これがね。これは全然治ってません。これモジュールの問題なのか、もう時計の限界なのか、これ秒針の影を見てると分かると思うんですけど、秒針が前後にですね、移動します。要はかなり遊びが多いということですけども、これずっと交換してもらってるんですが、常にこういう症状が収まらないんですが、これは時計としての限界なんでしょうかね。こんなはずないですよね。ということで、レポートでした。